ずっと怖い顔をしているわね。私が？怖い顔というのは雰囲気よ。スオさんでもそんな顔をするのね。きっとそれは。そうね。かわいそうだけど、一度解散して、別の意見として、新たに組み合わせでしょうね。平気よ、消えたりしないわ。え、真由美さんのことでしょ。学院の七不思議なんて嘘よ。佐々木さんたちの時だって嘘だったじゃない。真実の女神なんてあるわけないわ。そうね。そうよ。それもそう。私に委ねるということかしら。返還の儀を行います。綺麗ね。真由里。返還の儀は滞りなく終わりました。ふう、終わったわね。結局真実の女神の噂話は嘘だったんだな。まあ嘘だってのは分かっていたけど、語り継がれているものには何かあると思ってたんだけどな。一日経っても香坂はピンシャンしてるしさ。
何にもなくてすまないね。そういういけずなことを言う人にはあげませんよ。そうだよ、昨日からずっと顔色悪かったんだから気にすることを言ったら目だよ。今から弾劾裁判開廷ですよ。裁判ってアリーマイラブじゃないんだぞ。ならよし。八重垣さんってパンケーキが好物なの？パンケーキなんて洒落た言い方はよせよ。私が好きなのはホットケーキだっての。本当はこのホットケーキみたいにホイップクリーム、キウイ、ブルーベリー、シロップなんて余計なものはかけないでさ、バターだけの分厚いホットケーキが食べたかったんだよ。まあこれはこれでいいけどさ。いっぱい食べてくれて。あら、声に出ていたの。そのそうじゃなくて、今日晴れてくれてお茶会が開けたから。スオさん、平気だって言っていたけど、返還の儀式でのことを気にしていたでしょ。だから今日お茶会が開けて、少しでもスオさんの気が紛れたならよかったなって。リッカさん、気遣ってくれてありがとう。いいのよ、だってアミティエ同士なんですもの。前のお茶会であの二人、会長と副会長が脅かしすぎたんだよ。特に副会長は怖い話が大好きだって話だし。前に神秘体験が好きだからと言っていたけど、ゾッとする話をいくつも知っているんで驚いたよ。怖い話好きの人には見えないしね。見た目だけで言うなら花を育てるのとかが好きそう。そうだね、綺麗なのにちょっと変わった趣味が多いよね。食べ歩きに怖い話収集。まったくネリーには困ったものだよ。食べ歩きを付き合った後、僕は体重計に乗るのが怖くてね。おお、うまいな。なかなか特徴つかんでるんじゃないか。話は変わるけどさ、今自分で言っていて思ったけど、ネリーってあだ名の付け方いいよね。なんか親密な感じがしない？え、確かに長年の付き合いって気がするわ。だよね。だから思ったんだけど、私的にもあだ名が欲しいなって。今更だけど、この学院ってお嬢様が多いし。さあ、誰でもいいからザッツトライ。誰でもいいって言ってもな。白羽つけてやれよ。
え、私？そんな重要なこと無理。別にイチゴでいいんじゃないか？呼び捨てって親密な感じがするじゃないか。ねえ、つまんないよ。私的にはユリのことユリって呼んでるのに。頼んだわけじゃないんだけど、そうだな。それじゃあ、笹で。名字からもじって、私たち双子だよ。笹二号です。あずさ二号みたいな言い回しはやめろ。よかった。あまり元気がない様子だったからね、心配していたんだ。そう。でも笑ってくれてほっとしたよ。イチゴには困りものだけど、こういう時は頼りになるね。大丈夫さ、私はどこへ行ったりもしないよ。今週の週末、話していた菜の花畑に行こう。雨が降るかもだけど、それならそれで雨の森の探索も趣がありそうだしね。ダメ、やっぱり私には。そうね、週末のデート楽しみにしているわ。明日、まゆりとデート。私たちはお茶会の席で交際宣言をしている。
週間何も注意してこなかったのは。願いが通じたんだ。明日は晴れみたいだよ。もう9時、急がなくちゃ。なんで誰も起こしてくれなかったの？いつもならマユリが起こしてくれるのに。食べ逃したと分かったら急にお腹が空いてきたわ。なんだろう、この違和感。綺麗に整頓されすぎている。ここにもいない。それじゃどこへ。白羽か。休みの日だってのにつまらない女だな、お前も。八重垣さん。おおなんだよ、鬼気迫った顔しやがって。私、二人を探していて。アミティエを？どちらも見てないけど。そう。そういえば昨日小耳に挟んだんだけどさ、香坂とデートだって言ってただろ。だからもう相手は待ち合わせの場所に行ったんじゃねえの？ああいうのって恋人が来る前に早く待っているもんなんだろ。だから待ち合わせ場所にいるんじゃないかと思う。そうよね。驚かせるなよ、まったく。待ち合わせの時間なんざ知らないけどさ。ま、早く行ってやれよ。そうよね。
私、バカみたい。やはり私は一人なのだと思ってしまった。白羽さん、落ち着いて聞いてちょうだい。はい。香坂さんは、香坂真由里さんは、今日付けでこの学院を去ることになったの。とても案じていたわ。